はい、あの効果補正発表されましたが、その中で次の目玉と考えていらっしゃるところをご家庭というのを言っていると、もう一つ今回教育ビジョン発表されましたが、その中で優先順位というものを大事だと思うんですが、特にこういう部分取り組んでいきたいという次の目玉というのはいかがですか。まあ、今度の補正予算ですね、まあ、いずれも大事だと思っておりますけれども、やはり今新幹線開業2年目ということもございますし、一方で日本全体がですね、本当に本格的な少子化の時代に入っております。まあ、そこでできるだけですね、富山県への人の来訪というか交流を増やして、そしてやはり定住半定住につなげるということが、いかに人材を確保するかということがね、産業界としてもそうですし、富山県というこのフィールドを、富山県がこれからも安定的に発展し飛躍していくためにも、それを担う人材が非常に大事ですから、まあ、そういう面では今回、まあ、今後観光振興と合わせて定住半定住少子化対策にですね、まあ、相当力を入れたと思っております。もう一つはやはり産業の未来戦略の推進、それによる経済活性化ということで、結局若い人たちとかですね、まあ、女性の皆さんとか、そういうもちろん熟年の方も大切にしておるつもりですけれども、まあ、そういう方々に富山県に注目してもらうためにもですね、あるいはここで働いて住みたいとこう思ってもらうためにも、やっぱり富山県の産業経済がですね、まあ、観光も含めて非常に魅力的で、将来まだまだ伸びていく可能性があると、こういう場で自分は働いて暮らしたいと、こういうふうに思ってもらいにしなくちゃいけませんので、まあそういう面で産業未来戦略経済活性化と言ってるんですが、その中で言うと、例えば未来創薬開発支援分析センターとか、まあ、薬事研究所のですね、増築と先端設備の導入からものづくり開発センターは、今度は試作品開発の支援だけじゃなくて、品質の製品の品質評価まですると、それからデザインセンターについても、もっと今度台湾なんかの、台湾政府のデザインセンターともですね、連携協定も進みましたけれども、国内はもちろんこれまで以上に世界に打って出ようとしておりますので、そういうところに力を入れると。でこれはやっぱり若い人たちがデザインを例にとれば、なんとなく今まではデザインとかそういう意味でみんな東京とか大都市と思われてましたけど、実は 今でも富山県デザインの面でなかなか優れた人が出てきつつあるんですね。まあ男性でも女性、特に女性でなかなか元気な人がいますよね。でそういうで、こういう場を作ることによって、今までは年に何回か来てた人がいっそここで定着しようと、まあ、例えばそのデザインセンターをもっと拡充して、ここに開発支援棟的なものを作ってね、若い人たちがここで企業、ベンチャー企業を立ち上げるとか、まあ、そういったような場も、まあ、作っていこうと思っているわけで、まあ、こうした点はご注目いただきたいと。まあ、だからさっき申し上げた観光の面でも、例えば立山黒部をですね、もっと世界的なもの、今も実は世界的ではあるんですが、まだまだ大きな可能性があると。結構こういう分野で世界を見て、見識のある方に何人も言われてまして、まあぜひですね、もう1段2段3段のですね、新たな飛躍を目指したいという気持ちで、ここに予算計上も、例えば立山黒部の保全利用を考える検討会なんかもそうですし、まあ、日本橋と山間なんかと合わせ技でいろんなことをやっていこうと思っております。それからまあ、スポーツなんかについてもですね、まあ富山県の選手
あのまして女性の選手が2人金メダル取られたっていうのは全国で金メダルは10人しかないわけですから、それを人口107万のテーマ圏がかつ女性の選手がお二人取られたというのは、まあ、確率的に言うと50年か100年に一遍しかないような話でありますから、まあ、これはあのこういうことをきっかけに、まあ、あのそれをお祝いしてね、お二人をもっともっと頑張ってほしいと励ましたりするのももちろんですけれども、まあ、これを機会にやっぱりあの、まあ、こういう、まあ、少子高齢化の時代でもありますから、なおのこと健康ということが非常に大事な時代でもあります、まあ、スポーツ振興というのもしっかり図っていきたいですし、また心身の健康という意味ではやっぱり文化振興というのも大事で、まあ、そこがだから経済文化長期ビジョンの話とも関わってくるわけで、まあ、ぜひそういった点ご注目いただければと思います。まあ、もちろんあのそれぞれあの空港の活用とか医療福祉の実施とか、まあ、食品ロス食品廃棄物、これも G7 の成果を受けてしっかりやろうということですし、熊本地震なんかの教訓を踏まえた安全安心も大事ですけれども、まあ、ぜひ今言ったところにご注目いただければと思います。それから、もう一つ長期ビジョンの方ですか。まあ、これはですね、あの、まあ、それぞれにあの随分職員もからの有識者青年部会の皆さんも非常に意見いただいたんで、まあ、それぞれに私なりに思い入れはありますけれども、まあ、やっぱりあれでしょうね、あの、まあ、将来の富山県のビジョンということでありますと、あの新幹線を早く大阪延伸してですね、でそれにとどまらずに首都圏、中部圏、関西圏、北陸、富山含む北陸がですね、世界でも有数のですね、大ゴールデン回廊になっていく、そこにですね、自然も豊かから産業も非常に活性化している、そして文化も多彩と、こういう富山県を作るというのが私の夢でありますので、まあ、例えばあのこの9つの展開方法30の構想とかいろいろ書いてありますけれども、あの今の予算の説明でもお分かりいただけるように、まあ、第四次産業革命を勝ち抜くための製造研究開発拠点の整備とか、また第4ゴールデンルートの形成、拠点性の強化とか、またあのそうですね、あの文化の面では、まあ、アートデザイン兼富山、クリエイティブなまあ、クールジャパンを代表するような富山、といったところに、まあ、力を入れていきたいと思いますし、また人づくりについてはもう教育圏富山の名前は非常に浸透していると思いますが、あの、まあ、キャリア教育の問題とか、またあの今ほど申し上げたスポーツ活動を通じた県民総活躍、それからあのやはりあのスポーツももちろんですし、まあ、文化の面の今申し上げたようなことで、あの文化の面からの人づくり、まあまあ、精神の元気と、まあ、心身の元気ですね、と体の元気、まあ、それが両方相まっての自立した人生だということだと思いますので、そういうふうにやっていきたい。だからあの特になぜ経済文化長期ビジョンかと言われますけれども、今まであの経済と文化っていうのはなんとなく違うもので別物、あるいは時には対立するような面もイメージがあったと思うんですが、むしろあの経済と文化っていうのは相互に作用するだけではなくて、その中から新しい価値が生み出てくるというのが、あの、まあ、私などいやあの多くの方がそういうふうに思っていただけるんじゃないかと思いますが、新しい富山県を発展させていくためにも経済と文化でそれぞれですね、あの日本の中でも目覚ましい位置に立たなくちゃいけない、国際的にもそうならなきゃいかん、またその可能性のある県だと、こういうふうに思ってまして、あのまあ、もちろんそのバックとして豊かな自然
美しい自然を守るとか、まあ、ある意味ではそれもね、文化度の富山県の優れた文化度のベースを成すようなものですから、まあ、そういったことも含めてしっかり取り組んでいきたいなと思っております。他にご質問ございますでしょうか。先月終わりましたリオデジャネイロオリンピック、また今月はリオデジャネイロパラリンピックがあると思います。まあ、リオオリンピックでは現在2人の選手がメダルを取りました。まあ、この後またパラリンピック の選手、本店選手の立ち上げに期待されると思います。その思いとともにですね、もう1点は4年後の東京オリンピック、これが、まあ、リオが終わりまして、いよいよ、カウントダウンが始まりました、各自治体の方ではですね、市企画の誘致等も、激しくなっていると思いますが、その辺の本県の人間の取り組みであったりとかっていうのがありましたら、ぜひいただきたいと思います。はい、もちろんパラリンピックについてもですね、有力な方が出ていらっしゃいますので、ぜひもちろん応援したいと思いますし、まあ、今後もですね、それね、結果を見てですけれども、まあ、さらにサポートをしたり検証したりしていきたいと思います。あれ4年後の、まあ、東京オリンピックパラリンピックですけれども、今回活躍した例えば東坂さんより一つ下ぐらいがですね、ちょうど私どもがこれで10年ほど11年前かな、始めた小学校5年生対象に未来のアスリート育成事業っていうのを始めたり、それからそのスーパーコーチ派遣事業とかいろんなことを始めた頃の一期生がちょうど東坂さんの一つ下ぐらいの人たちで、そういう人たちが高校総体とか、あるいは大学などで今大変活躍している人が結構いらっしゃるんですね。で、まあ、もちろん東坂さんはなんかまだお若いし、まあ、立本さんも本人から直接聞いてませんけれども、まあ、ぜひさらに東京オリンピックでも、まあ、東坂さんも自分で2連覇を目指すとはっきりおっしゃってますし、大いに活躍してもらいたいですし、またお二人に続くですね、若い人たちに、まあ、今回の結果、まあ、成果も踏まえてね、大いに発奮していい刺激を受けてもらって頑張ってほしいと。そのためにできるだけ競技力向上のために、まあ、県としてできることはですね、精一杯サポートをしていきたい。まあ、また同時にもちろん国もですね、ナショナルトレーニングセンターに置いたりいろいろされてますから、まあ、それは国全体の取り組みとを、まあ、連携しながら、まあ、やっていこうということになると思います。それからもちろん東京オリンピックパラリンピックの関係で外国の有力選手や著名な方とかいろんな方が日本に来て合宿をされたり、また日本の選手自身もその準備でいろんな強化訓練なんかもなさると言いますから、まあ、そうした場としてね、ぜひ富山県も、まあ、市町村もいくつかすでに手を挙げていらっしゃいますが、ぜひそういうチームをですね、外国のチームを含めて、合宿なんかの場所として選んでもらうように、まあ、これは従来からもすでに働きかけしておりますけど、まあ、引き続き力を入れていきたいなと。で、同時に競技力向上ということで有望な選手を支援していきたいと思いますし、同時に、まあ、これからの時代ですね、本当の意味の長寿社会になるようにするには、若いうちから健康に留意してやっていくということは大事ですから、まあ、障害スポーツなんかについても引き続き力を入れてまいります。県議会議員に続いて富山市議会議員でも生活費の不正が明らかになりました。もちろん議員個人の問題だと思うんですけれども、こうしたことが相次いでいることについて、県民に与える影響について知事はどう考えたのかお願いします。まあ
まあ、県議会でも先般ああいうことがあって当時も申し上げましたけど非常に残念でなことだと思ってますし、また今回富山市議会でもそういう事例が出たんですけれども、まあまあこれ市議会の問題ではありますけれども、まあ、非常に残念なあってはならないことが起きたなとこういうふうに思っております。でまあそれぞれの議会のことですから、まずはまあ県議会であれば県議会、まあ、市のことはちょっと発言しにくいんですが、当然市議会サイドで、こういうことがあってはならないということで、まあ、当然自ら襟を正す努力をいろいろされると思いますけれども、まあ、この一時的にそういうふうに反省するというだけではなくてね、まあ、仕組みとしてまあ、いろんな工夫がいるのかなと思います。と同時にですね、まあ、先般臨時県議会でも申し上げましたけれども、まあ、究極のところはやはり議員さんの政治活動費といっても、まあ、最後はそれは国民や県民の税金の負担で成り立っているものですから、やっぱり議員さん方にももちろん十分こうした教訓を踏まえた対応してもらいたいと思いますし、また同じ、県民国民の税金で仕事をしている私たち、まあ、行政当局の人間もですね、やはりこうしたことを教訓にして、しっかり襟を正してですね、適正公正なですね、行政執行に、まあ、努めていかなきゃいけない、そういう思いを新たにしております。日本新聞の田尻と申します。富山県美術館の開館記念展は今ここに露出で実施しているような19世紀美術品の名画といったものが中心になるということなんでしょうか。1回目のこけら落としについてはですね、まあ、これは雪山館長を中心に考えてくれたんですけれども、1回目のものはこういうことですけれども、まだまあ、正式に発表するにはちょっと早いですけれども、まあ、2回目はですね、まあ、デザイン中心というか、ちょうど来年の秋ごろにですね、これ文化庁さん、まあ、前の青柳長官ともお話した中で出てきた話ですけれども、まあ、国際工芸サミットを北陸でやりたいと。でそれの最初の1年目をですね、富山県で引き受ける。ですからそれが多分まあ、今のところ来年の11月頃かなとなっておりますから、まあ、ちょうどこの富山県美術館の1回目が終わった後ですね、2回目は、まあ、その国際工芸サミットもやって、文化庁さんが企画されたようなものも出てくるのを横目でにらみながら、それと連携しながら富山県でですね、富山県美術館あるいはまあ高岡なんかも一まあ、活用することになると思いますけれども、まあまあ、伝統工芸的なものはもちろんですが、まあ、デザインっていうのに少し焦点を当てたような企画をやっていきたいなとこういうふうに思っております。まあ、これは順次発表させていただきたいと思います。補正予算にも直前に述べているのは、たまの国際芸術村のことですけど、はいはい、今年で確かスポットがこちらに来て40年、丸40年になっていますが、海外からもとても注目されている、まあ、芸術家庭になっている一方で、まあ、確かに交流人口は増えたけれども、その定住人口はなかなか増えないなとか、あるいは、まあ、通年でどうも活用されていないんじゃないか、ある時期に課題というんじゃないかという指摘の一方で聞いておりますが、実はどんなところに課題があって、今後のどのようになってほしいというか。まあ、そうですね、まあ、まあ、長い経過がありまして、鈴木忠さんがね、トンガに拠点を置かれたから、まあ、まさに40年だと思うんですけれども、まあ、最初はまあ、鈴木忠さんなり、当時は早稲田小劇場と言ってたと思うんです、そういう皆さんが本当にまあ、手作りでね、
合掌造りを改造したりそこを舞台にしてやってこられたことから始まってるんですけれども、今から言うとあれ県立の美術館にしたのは40年前ぐらいになるんでしょうかね、20年ほど前になるかと思いますけれども、まあいずれにしてもですね、今や世界的にも注目される演劇の聖地、アジアの拠点と言われているわけですが、まあ、お話のように夏の時期は毎年トンガフェスティバル世界演劇祭等も開かれますので人もたくさんいらっしゃるんですけれども、残念ながらこれ日本全体の傾向ですけれども、まあ、中山間地であるということもあって定住人口は間違いなく非常に減ってきているわけですね。ですから一つ、考えなきゃいけないのは、夏だけではなくて、オールシーズンというふうにいっぺんに行くかどうかは別にしてですね、春とか秋のシーズンなんかももう少し、いろんな方が集うような場が作れないものかと。で鈴木忠先生なんかの構想としてはそこを国内や海外からもいろんな方が来てそれをトレーニングしたり、するような場にするしたり、するということもお考えのようですけれども、ただ一方で鈴木先生は非常に世界的に評価の高い方ですから、ここ 2,3 年でいうと前年のように中国の方でねぜひ来てくれと言われて上海で公演されたり北京で、の万里の長城のそばに劇場ができたりしてねそこで公演されたりしておりまして、先生自身が忙しいからなかなかその通年で玉村にいらっしゃるっていうことはなかなかできないので、これは先生とのご相談ですけれども、私としてはですねよく鈴木先生の意向も伺ってですけれども、そこで演劇とか舞台芸術とかね芸術文化に関心のある方、プロのそういう演劇人でももちろん結構なんですが、もう少し幅広い一般のそういうことに関心の深い人も含めていろいろ研修を受けたりして勉強するとか実際の舞台を見るとか、今だと舞台を見て帰るっていうことが中心になってますんで、もちろん高校生の演劇の研修とかあることはあるんですけど比較的限られた期間になってますから、もう少しそれが他のシーズンでもある程度できないかとかいったようなことも含めてね、これは先生ご自身のスケジュールの問題もありますけれども、ご相談していきたいなと。から合わせてね南砺市の方でも国際芸術村構想という構想を一応打ち出してらっしゃる、から県はこれ私の知事になってからすぐでしたが舞台芸術特区という特区にしてもらっていくつかの法律の規制緩和をしてもらったりしてるわけですね、ということでなるべくですね現に戸賀村に惚れ込んで都会から確か武蔵野市みたいなところは移住してきたって人も何人かいらっしゃいますけれども、もう少し例えば最近は都がで薬用植物とかねそういうものをビジネスの対象にもしてまあ林業の作業員をやりながらそういった薬草なんかを新たなビジネスの対象にして起業したという女性もいらっしゃってますから、そういう農業林業いったような分野の振興も含めてねもちろんから山の幸で山辺とかいろいろ食べ物もおいしいところでもありますから、そういういろんな魅力を活性化してですねできるだけ定住人口がこれ以上減らない、むしろもう少し若い人が増えてくるように、幸い今五箇山の方はね結構都会から移住してくる人がだいぶ増えてきてますよね。戸賀村でもですね努力をすればそれなりの可能性はあるんじゃないかなと。
まあ、この点はなんと資産と、もうよく相談して考えていかないかと思います。ご質問ございますでしょうか。先日、まあ、一部の報道ですけれども、地方消費税の算定基準を少し見直して、まあ、地販会社を外して、まあ、都市部への免税を少し是正しようという、まあ、検討みたいなものが、まあ、政府のことが入ったというようなこともあったんですけれども、その時間で、まあ、常務委員長がいらっしゃる立場として、まあ、協会なり、まあ、協会なりいただければと思います。はい、まあ、これはね、なかなか地方交付税と違って税制というのはやっぱり納税者との関係がありますから、やみくもに平準化すればいいというものでもなかなかないと思うんですけれども、ただ地方消費税なんかの生産基準というか配分ですね、まあ、これについてはもう少し工夫の余地があるんじゃないかというふうにはかねて思ってまして、知事会でも議論したこともございますし、まあ、これは消費税に限りませんけれども、他の地方法人課税なんかも含めてご承知のようにかなり具体的な提案もし、現実に地方法人課税については相当思い切った改正改革もできたわけですね。で、地方消費税についてもまあ、税の一方で理屈もありますけれども、できるだけ一生懸命地方の人が働いて消費しても、いいところはどうしても大企業の本社はみんな東京に集まっているから、税金がどんどん東京に集まってくるような傾向になりがちですんで、まあ、そこをうまく突破する理論も考えてですね、工夫もしてほしいということはかねて、まあ、総務省や関係方面にお願いしてきたところですし、働きかけもしてきました。まあ、ああいう報道については、総務省の方でもいろいろご検討だとは聞いてますけれども、ぜひ、さらに前進して実際に実現するようにですね、まあ、もちろん知事会の中での議論も必要ですから、よく十分議論した上で、まあ、もちろんああいうことは方向としては毎年要望の中に入ってるんですけれども、さらに努力していきたいなとこういうふうに思います。他にございますでしょうか。質問ご用意させていただきたいんですが、はい、富山テレビの平田です。話が少し変わるんですけれども、先日都内の新潟県の新潟市が4期目の出馬を一回、出馬しないという考えを示されましたけれども、お隣の知事としてどのようにお感じになりますでしょうか。私はその件についてはですね、新聞等で報道されている以上のことを存じませんので、ちょっとコメントしにくいんですけどね。ただ必ずしも4選がどうとかという問題じゃなくて、いろんなことがあったんじゃないでしょうかね。いずれにしてもちょっと事情もよくわからないことを軽々にコメントするようなことではないと思いますから、差し控えさせていただきたいなと思います。はい。今度知事選がだんだん近づいてくる今の話なんですけれども、これまで知事は県民党という形で掲げて、それから戦ってこられたこの選挙戦に臨んでこられたし、政治姿勢としてもそうあってこられたと思うんですが、次の選挙戦に向けては各政党さんとの関係とかですね、どんなふうな立場で臨もうと考えていらっしゃいますか。まあ、これはですね、県民党というか、できるだけ幅広い県民の皆さんのね、ご意見とかご要望というものを踏まえた県政をやりたいという基本はですね、まあ、従来と全く変わらないつもりです。ただ実際にこうして3期12年近くですね、いろんな政策を提案したり、予算や条例も出していただいたり、いろんな場面で議論しておりますと、割合例えば最大会派の自由民主党さんのお考えと、あるいは公明党さんのお考えとですね、割に自然体で重なる部分がかなり多いっていうのも事実であります。もちろん他の政党でもですね、
そんなにやっぱり結局地方の行政政治というのは、まあ、いわゆるどういうかな、昔でいうとイデロギー的な国の体制をどうするかっていう話とちょっと違いますので、割にいやどの政党も多分富山県の議員であればですね、政党人であればやっぱり県民の幸せってことをみんな考えていらっしゃるはずですから、まあ、そういう意味ではかなりそういう方々の考えと重なる点が多いので、まあそういった皆さんのご意見もちろん大事にしたいと思いますけれども、基本は今冒頭申し上げた通りで、まあ私自身はずっとこの10年2年近く一貫した姿勢でやっておりますし、まあ、今後もですねその初心を忘れずに、やっぱりまあ、107万県民のお気持ちというものをしっかり大事にして、まあ、ですから多分普通の知事よりはよほどタウンミーティングなんかも頻繁にやってると思いますが、まあ、もちろん県議会も大事にしながらですね、多くの県民の皆さんのご意見に耳傾けて、まあ、初心を忘れず、まあ、しっかりやっていきたいなと思っております。経歴者会見を終了させていただきます。ありがとうございました。